ちょうど今日雨降ってるからなんかあれなんだけど、これ今雨なんだねとか、なんか鳥の鳴き声とか、あとポンポンってノックするとか、これトイレの音ですけど、こういうのも映像で撮りながらやってると、例えばさ、被写体との距離遠く撮ってたりすると音って取れなかったりあんまり入んなかったりするんですよ。だから例えばトイレだけ行ってペッて流して、それを音にとって後から付け足すとか、そうするとより伝わる